キャラクタードラマ CD ブック白桶もみじ墓場起きちゃったんだ。もう少し寝ていてもよかったのに。早くに目が覚めちゃってさ。それで君の可愛い寝顔を見ていて思いついたんだ。はい、これもみじだよ。前に君と山菜を取りに行った時、もみじの木を見つけてさ、もうそろそろ紅葉する頃だなって思ったのを思い出したんだ。本当は君が起きる前に戻ってきて驚かせようと思ったんだけど、失敗しちゃったな。ごめん、君が喜ぶ顔を見たくて飛び出して行っちゃったんだ。お詫びに朝芸が終わったらそのもみじの木に連れて行ってあげる。洗濯なら明日でもいいじゃない。早く君に見せたいのに。本当にすっごく綺麗なんだ。赤や黄色に彩られて、まるでお菓子みたいだったよ。ああ、そういえば少し寒かったかも。もみじのことで頭がいっぱいだったからあんまり気がつかなかったな。でもそんなに心配しなくても大丈夫だよ。うん、ちゃんと着替えるよ。君に心配をかけたくないからね。うん、朝早くに起きたせいかなんだか眠くなってきちゃったな。うん、そうしようかな。でも朝げはもう少し遅くていいから、君も一緒に寝ようよ。目が覚めたなら横で僕が眠るまでそばにいて。うん、それも嫌だな。じゃ、僕も起きて着替えようかな。うん、待って。おはよう。もう季節が変わっちゃいそうだね。君の言った通り風が冷たくなってきてるし。ああ、日向で昼寝するのもそろそろ辛い季節かな。うん、今ならまだいいけど、冬になったらできないじゃない。部屋の中でもいいんだけど、外で風に当たりながら寝るのがいいんだよね。そうだったかな。まあ、あの頃は口うるさい土方さんから逃げて屋根の上で昼寝してたっけ。よく落ちなかったな、僕。しないよ。だって今はあんなコソコソするんじゃなくて、君に構ってほしいくらいなんだから。そんなに僕のことをじっと見てどうしたの？心配してくれるのは嬉しいけど大丈夫。だって君が一緒にいてくれるからね。君を腕に抱いて眠るとすぐに眠れるんだからさ。知ってるでしょ？君を抱いて寝ていると安心して眠れるんだ。もし離れ離れになる時が来ても、僕は君と一緒だって思えるから。そんなことあるはずないのにね。こうして君と手をつないで歩いているなんて、幸せすぎて怖いくらいだよ。
もうすぐ着くから僕の手を離さないでね。ね、綺麗でしょ。よかった、僕は君のその顔が見たかったんだ。ねえ、君は覚えていないかもしれないけど、僕たちが紅葉を目にするのはこれが初めてじゃないんだよ。ずっと前、あまり細かくは覚えていないけど、巡察の帰りにちょっと寄り道しながら君を今日の山へ連れて行ったことがあったんだ。あの時もこうして二人だったけど、今とは全然違うことを考えていたかな。きっと僕はあの時から君が気になっていたんだ。僕の冗談に真剣に付き合ってくれたのは君が初めてだから。いや、違うな。近藤さんと君だけだ。まさか紅葉を見て思い出すなんてね。昔の僕は君に意地悪ばかり言っていたよね。だから昔のことは忘れて今の僕を見てほしいんだ。不思議だな、君にそう言われるとなんだか大切な思い出のように思えてくるよ。まあ別に忘れたい思い出ばかりじゃないかな。みんなと過ごした時は今でも色褪せずにここにある。うん、そうだね。ダメだな、君には弱いところばかり見せてしまう。本当はもっと頼られるようになりたいんだけどね。そう言ってくれて嬉しいよ。もう少しだけ見てから帰ろうか。君とこうして同じものをぼんやりと見ているときが僕は大好きなんだ。何してるの？今日の記念か。こうやって僕と君だけの記念がこれから増えていくといいね。うん、ずっと一緒だよ。さあもう寝よう。今日はいっぱい歩いたから疲れちゃったみたい。ねえ、もう寝た？眠る前に君に聞いておきたいことがあるんだ。朝起きてご飯を食べて、それから一緒に散歩をして、またご飯を食べて、こうやって眠って、こんなありふれた平凡な毎日を君はどう思う？君がそう言ってくれてよかった。でも僕は違うんだ。愛する人のそばで毎日を平和に過ごせることはありふれた平凡じゃない。目が覚めたら隣に君がいること、
君の作ったご飯を一緒に食べること、君と手をつなぎながら散歩できること、君をこうして抱きしめながら眠ること、その一つ一つが僕には奇跡なんだ。僕はこの毎日をずっと君とこうして生きていきたい。うん、僕も愛してるよ。おやすみ。また明日。沖田総司、森久保祥太郎。